なにタイだ。うわ、やっぱ取れたては新鮮だわ。ではいただきます。いただきます。え、こりゃ新鮮だわ。うまい。これくらい新鮮に美味しく保存。日立は真空チルドを足し算。しかも省エネ。次マグロ釣って。無理。Hitachi inspired the next.